今日は冬の季節にぴったりなハートシェイカーを作っていきます。秋冬イメージのボルドーカラーにイエローパウダーを混ぜてみました。オーナメントっぽくハートの枠に金色の雪の結晶をぶら下げます。雪の結晶の邪魔にならないようにパーツは少なめに、そして雪の代わりのラメはたっぷり入れます。側面も丁寧にツヤツヤコーティングするよ。ハートの枠に開いた穴にリボンを編み上げるよ。こんな感じ。最後キーパーツをつけたら完成です。冬にぴったりな温かみのあって高級感もあるハートシェーカーに出来上がりました。明日12月18日21時より1点限定で販売いたします。気になった方はぜひショップを覗いてみてね。